はい、よろしくお願いします。今回は特別授業です。テーマがスマホを買ってもらうためにはと。でそろそろ卒業シーズンで学年が上がったり中学校から高校にね変わったりするタイミングで、スマホを買ってほしいなって思う方もやっぱ多いと思うんですよね。ただ学生がみんな自身の意思だけでスマホを購入することはできないので、やっぱり親御さんの協力が必要だと。でそのためにはどうやって買ってもらえばいいかっていうのをかなり真剣に考えてきましたので、今回ね授業させてもらおうと思います。で主なテーマとしては2つあって、まず1個目のポイント上ですね。こっちが熱意や第三者話法で伝えるのではなくて、ほにゃららとほにゃららを伝えるっていうところで、まずですねこれ熱意、これは分かりやすいですね。スマホ買ってよって、欲しいんだよっていうのを熱意で押したところで、みんな想像してください。無理じゃない？これ厳しいですね。例えば、本当お父さんお母さんね、保護者の方が根負けして、もう仕方ないわねなるパターンもあり得るかもしれないんですけど、割と逆効果になるね、熱意でやっぱ押してしまうと。で次の第三者話法っていうのは、もともと自分ちょっと営業マンをやっててね、営業とかでよく使う言葉なんですけど、〇〇くんも買ってもらってたよとか、みんな持ってるよみたいな、第三者、他の人の話題を出して、そのあれ何なりなんか仲いいねほにゃららくんもとかって言うと、私も買ってくんないかなって思って結構言いがちです。これでもね、一般にはよく使える技というか、説得するのにね使える材料にはなるんですけど、家族間で使うとですねうまくいかないんですね、第三者話法っていうのは。これ学生のみんなも想像してみてください。例えばじゃあ今みんなが習ってない習い事とか、塾があるとするじゃないですか。それをじゃあお父さんお母さんの保護者の方が行かせたいと、みんなに。でもみんなは行きたくないの、その塾にね。その時に〇〇くんもさその塾行き始めたんだってとか、みんなその塾行ってるらしいよとか、みんなその習い事やってるらしいわよ、流行ってるらしいわよって言われても、あそうなんだ、でも私は私なんでって思わない、と同じ感覚です。だから〇〇くんもスマホ買ってもらったらしいよって言っても、うちはうちだからって跳ねのけられちゃうので、なかなかうまくいかないんです、これを伝えてもね。じゃあ何を伝えるといいのかっていうと、これがですねまずメリット、いいところですね、スマホを買っていいところっていうのと、間違っちゃいけないのがこっちも必ずセットで伝える、デメリットです。スマホを買い与えることによって発生するデメリットもセットで伝えるようにしてください。でこれはですねメリットっていうのは、例えば買ったらこんないいことがありますよ、こんないいことがありますよっていうと、何かしら伝わるとは思うんですけど、こっちだけで押すとねうさんくさくなります。うさんくさくなる。え、これもあるよ、こういうこともあるよ、こういうこともあるんだよって言われると、あこれ裏があるなって思われるんだよね。結局買ってほしいだけなんでしょって、今喋ってることは嘘でこう繕ってんでしょって思われます。だからそうじゃなくって、スマホを買い与えることでお父さんお母さんが心配していることがあります。それは何かって、いろんなパターンがあると思うけど、代表的なところで言うと、スマホばっかり使っちゃうんじゃないのって、 YouTube ばっかり見たりとか SNS ばっかり気になってるんじゃないのとか、あとは、その SNS とかで今トラブルとかね事件とかもあるので、そういうのに巻き込まれたらどうしようっていう、そういうところ心配されるわけよ。だからそういうのもちゃんと分かってるよってこっちから伝えちゃった方がいいです。そういう風に使わないからさってね、もちろんちゃんと守るんだよ、口だけじゃなくてね、守る必要はあるんですけど、メリットとデメリット、これをセットで伝えるようにしてください。で、この部分はちょっとまとめ、今喋ったことのまとめになるんですが、ほにゃららはあまり効果がない、本当これはねよく使いがちなんですけど、みんなってやつです。第三者話法ですね。みんな持ってるって、もうみんな持ってるよっていうのはあまり効果がありません。使わないようにしておきましょう。であとはその具体例の方、スマホがあったらこういう使い方をするという、その具体例ですね、メリットの方を具体的に伝えるのは20丸、いいとこです。しかもその使い方として、テーマとしてね、やはり伝わりやすいのが、親御さんをね説得するのにいいのは勉強、強いですよね。あとは将来とかね、将来の役に立つ、こういうふうに使うからとか、勉強でこう使うからっていうのを伝えられるといいです。例えば自分はねこの YouTube のチャンネルで勉強動画配信して、いろんな子がねこの動画で勉強してくれてるので、自分の動画じゃなくても構いませんけど、勉強動画をで勉強しやすくなるじゃないですか、スマホあった方がね。
だから勉強動画で勉強するんだよとか、あと自分の昔生徒でいたのが間違った問題を全部こう写真撮ってですね、それをフォルダで保存してた子がいたんですよね。もちろんその間違った問題をプリントアウトとかして、スキャナーでね、プリントアウトしてってのもいいんですけど、こっちの方が楽なんですよね。でそれで間違った問題繰り返しやって学力上げてる子もいました。そういう使い方ができるのって、やっぱ手元に携帯とかスマホあった方がさ、できますよね。だそういう具体的な使い方、勉強とか将来に絡めての使い方をこういう風に使いたいからさっていうのは、やっぱ一個の説得材料の武器にはなります。まあ、必ずさっきも言ったようにデメリットとセットで伝える必要はありますけど、この辺をうまく伝えてみてください。でもう一個、ほにゃらら情報が有効な武器になると。でこれはですね、まあ、学生のみんなも好きですよね。お得情報です。安く買えるなら同じ商品安く買えた方が嬉しいじゃないですか。お得な方がいいですよね。でスマホを購入するとき、保護者の方が心配になるのは、まあ、さっき言ったね、スマホばっかり使うんじゃないのとか、事件に巻き込まれたらどうしようっていう部分もあるんですけど、やっぱりお金がかかるんですよ。当然です、お金かかります。でその中でもランニングコストっていうところへの不安がやっぱ強かったりします。でランニングコスト何かっていうと、物を買うときにこれが3万円ですって、3万円払いますっていうんじゃなくって、毎月いくらかかるってやつです。スマホは当然ね、まあ、端末代も分割で払うのが今一般的なので、そのまあ通信費とかも含めてですけど、毎月かかるわけです。でやっぱそれっていうのは不安になりますよね。いや今これだけ払えばその後払わなくていいっていうんじゃないからさ、だからそういった不安がある、お金がかかりそうっていうふうに思ってるから。じゃあそこをお金がかかりそうじゃなくって、このぐらいので済むんだよとか、こういう具体的なお得な使い方、払い方があるんだよっていうのは、お母さんお父さんとかにさ、はい調べてよって言うんじゃなくって、みんな自身がこういうのがあるんだよっていうの、あるらしいよじゃなくて、あるんだよっていうのを提示できると、まあそれは非常に有効な武器になります。で今回ね、例として、まあソフトバンクさんのウルトラまで書きましたけど、ウルトラ、ギガモンスター、しかもプラスですね。ギガモンスター、これプラスが書いとこう、プラスですっていうのがあるんですけど、まあ、こういうのがあるらしいよじゃなくて、やっぱり具体的にね、これがウルトラギガモンスタープラスがどういうものなのかみたいなのをしっかり伝えられると、お父さんお母さん説得材料になると思うので、今回ねちょっとこの辺を掘り下げていけたらなと思っております。でちなみにそこに書いてあるんですけど、私ハイチですね、これ今ソフトバンクさんのウェブ CM の方にちょろっと出演させてもらってますので、よかったらねチェックして探してみてください。ではここからね、板書切り替えて説明していきましょう。はい、それでは板書切り替わりまして、ウルトラギガモンスタープラスについて触れていきましょう。でまずですね、たっぷりほにゃららギガバイトということで、こちらが50ギガバイトです。で個人的にはですね、これもすごいんですよ。相当なんですけど、まあ、なかなかピンとこない方もいるかもしれないです。で、分かりやすいのが右ですね。さらにすげえなと思ったものが、対象サービスだったらほにゃららが使い放題になります。で、これが何かっていうと、やっぱり学生にとってはかなり魅力的なところで、例えば今ご覧いただいている動画もそうですし、まあ、よく使う SNS ですね。こちらが使い放題です。で使い放題どういうことかっていうと、その Wi-Fi のない環境でも使えるんです、ギガを使わずに。でこれはもちろん全てのサービスがっていうわけではなくて、対象サービスは限られてはいるんですが、例えば YouTube、まあ、ご覧いただいている YouTube だったりとか、その学生からよく聞く、まあ、主要なという言い方もあれですけど、SNS はほとんどがカバーされてるんじゃないかなと個人的には思うぐらいに充実してました。はい、ということで、まあ、こちらが使い放題になってる。でこの1行目だけでも正直お腹いっぱいだと思ったんです、自分は聞いた時にね。ですけどさらにです、さらにソフトバンク学割だったら最大1年間ほにゃらら使い放題、ね、何かっていうと、もうもはやギガですね。ギガ使い放題です、最大1年間、まあ、もちろんその混雑時のね動画利用に速度制御ありとかっていう条件は出てきますけど、まあこういったもう名前に恥じぬものですよね、ギガモンスターっていう、ギガに関するサポートをかなり充実したサポートをしてくれると。なので、まあ、こういったことを踏まえて月末のそのギガの残りを気にしなくていいって書きました。まあ、気にしなくていいっていうのはちょっと極端な言い方かもしれないんですが、やっぱり学生はですね、ギガが死活問題になる子が多いです。まあ、外でね Wi-Fi のない環境でスマホを使うことが多いです。動画を見たりとか SNS したりもそうですけど、なので20日を超えたあたりですかね、毎月20日を超えたあたりから、自分の生徒もそうでしたけど、
ギガやばいかもとかね、通信がちょっと遅くなってきたどうしようみたいな風になるんです。だからそういった心配をやっぱりかなりこれで避けることができるので、こういったサービスがあるっていうのをぜひね覚えておいてください。そして最後がランニングコストを下げる方法です。でこれはもうテーマはですね、ズバリテーマはまとめるです。まとめてください。で何をまとめるのかっていうと、ちょっと向こうにね絵心ないんで申し訳ないんですが絵を描きました。こちらスマホですね、まあ、今みんなが学生のみんなが買ってほしいと思ってるスマホだったりとか、まあ、パソコンとかのネット環境もそうですし、電気とかですね、この辺をソフトバンクでまとめることによっていろんな割引が効きます。で一つ例を書きました。例えば3人家族でウルトラギガモンスタープラスに加入している状態だとすると、半年間ですね最大約 1.2 万円の割引がかかります。これ一月です。1ヶ月に 1.2 万円、まあ、半年なんで6ヶ月あるので、単純計算6をかけると半年間で 7.2 万円割引になります。でなんでこんな割引になるのかっていうと、ちょっと一例で、例えばおうち割光セットとか電気代割引とか家族割引、こういったものがかかると。でこれに関してはちょっと資料で詳しくね説明していきたいので、こちらご覧ください。こちらソフトバンクさんからいただいた資料なんですが、3人家族でウルトラギガモンスタープラスに加入してソフトバンク光おうち電気、まあ、まとめた場合ですよね。で上産業に関しては1人7480円がかかりますと。で電気代が毎月1万円かかりますと仮定します。例えば我が家とかはね4人家族ですけど、やっぱり冬場とか夏場とか1万円超えますからね電気代はね。で光ネットを使う料金が4300円としますと。だから上3つはかかる料金ですね、もともと定額でかかるもの。じゃあそれを下の黒い三角形とか赤い三角形がついてるところを見ていただくと、それだけ割引ができますというものになります。例えば上からソフトバンク学割、まあみんなの学割ですね、学生の学割とか1年お得割っていうのが家族さんにみんなに引かれていきます。でみんな家族割、電気セット、学割電気とかいろいろあるんですが、例えば下から2つ目のソフトバンク学割電気ですね、これに関しては電気代の 10%、 つまり今回1万円を仮定しているので1000円分が半年間引かれ続けます。例えば九州電力とか北陸電力の場合は毎月1000円っていう定額の割引になるんですけど、半年間割引になる。電気代って使うものなので、そこから引かれるんであれば引いてほしいんですよねっていう話で、一番下の光セットとか、あとみんな家族割プラスっていうのはそこに赤のところに書いてありますけど、これとかはもうずっと引かれるんですね、期間がないっていう。だからその2つだけを足してももうずっと7500円ずつ引かれ続けるので、やっぱりこういったまとめて割引を受けるっていうのはぜひ使ってもらえたらなと思います。はい、ということでここまでご視聴いただきありがとうございました。個人的にはですね、毎月かかるお金って、まあ、ランニングコストの部分を見直すってなかなかきっかけがないとないと思うんですね。で今回お子さんのスマホを購入するかどうかっていうきっかけで、ぜひ光だったりとか電気っていうのをまとめたらどうなるのかなっていうのを調べてみるのはいいのかなと思いますので、ぜひ気になった方は概要欄にあるソフトバンクさんのリンクだから飛んでもらっていろいろ見てもらえたらと思います。そして学生の皆さん、ぜひねここで得た情報を使ってスマホを買ってもらってください。で買ってもらった後は、まあ、こういったねサービスもあるので、こういうのも充実に使いながら、自分の人生を豊かにするためにうまくスマホを使ってください。なんかダラダラするためにとか時間を無駄にするために使うものではないと思いますので、うまく使って家族の中でも、まあ、みんなでねうまく使ってもらえたらと思います。それでは今回は、スマホを買ってもらうためにはという特別授業をやらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。